私は彼を待っている。荷物がなくなってすっかりガランドになった部屋の中で、季節は夏の始まり、窓から心地いい風が吹き込んでくる。彼はタバコを買ってくると言って出て行った。でも本当は心の準備がしたかったのだと思う。それは私も同じだった。これから長い夜が始まる。私と彼の最後の夜。朝になれば私たちはドアを開けて外に出て、右と左に分かれて歩き出すだろう。それぞれ別の道を。でもその前にどうしても確かめたいことがあった。ただいま。おかえり。タバコあった？ああ、ワインも買ってきたよ。秋の好きな重いやつ。ありがとう。あと緑茶の1リットルと炭酸も。焼酎用に。そんなに飲むの？何言ってんだよ、俺より強いくせに。あ、チーズあったっけ？ちゃんと買ってある。ヒロが大好きなサラミとオリーブも。ほほら、うん、秋だって飲む気満々じゃんか。バレた。とりあえず乾杯しよっか。うん、あ、最初はビールでいいよな。グラスは？あ、私このままでいい。あ、じゃあ俺も。乾杯。ヒロ、あの時そのナイフを使わなかったのはなぜ？あの時って1年前、トレッキングの2日目よ。どうして自分のナイフを使わなかったの？あの時だって持っていたはずでしょ。実際あの後使うところを見たわ。そうだ、そうだった。あの時ナイフはなかった。いつも入れてる場所になかったんだよ。本当に？誰かが出発する前に俺のリュックからナイフを抜いて後からまた戻した。そうとしか思えない。誰かって誰？秋じゃないのか？え、私が？だって他に誰がいる？いや、私じゃない。どうして私がヒロのナイフを取らなきゃいけないの？よく考えてみろよ。アキ以外には無理だ。待って、もう一人だけナイフを抜き取れた人間がいるわ。あいつが？まさか。高橋千尋と藤本千秋、これが僕たちの名前だ。高橋は母の旧姓で、偶然今の父の名字でもある。僕と千秋は3歳まで一緒に育った。その後千秋の名字が変わったのはよそにもらわれていったからだ。そして僕が小学校に上がる前に母が再婚した。僕はすんなり新しい父に馴染んだ。血がつながっていないと知ってからも僕にとってはただ一人の父だ。本当の父親は僕たちにとって言葉だけの存在だった。なぜなら彼は僕たちが生まれたことさえ知らなかったのだから。私があの人を殺したって、拾ったらそんなこと考えてたのね。違うのかい？私はヒロがやったんだとばかり思ってたわ。俺が？どうして？正確にはこうよ。ヒロがやったんだったらいいのにって思ってたの。何がおかしいの？いや、そういうことだったんだなと思って。そういうことって？俺もそう願ってたってことさ。アキが犯人だったらいいのにって。同じこと望んでたのね、私たち。どうしてなんだろうな。分かってるくせに。え？分かってるくせに。アキ、どうかしたの？コートも脱がないで。ちょっと飲みすぎちゃった。どうした？なんかあった？なんでもない。でも泣いてるじゃないか。何でも相談する約束だったろ。言えない。約束しただろ。プロポーズされたの、高城さんに。それで返事はしてない。本当はね、ずっと言われてたの、ここを出ろって。 ここ？ヒロと一緒に住むのやめろって。あの人こう言ったわ。君たちを見ているととても兄弟とは思えない。兄と住んでるというよりも
男と同棲しているとしか思えない。君があいつと住んでるのが許せないって。そんな。私、高城さんのところには行けない。だって、私はヒロが。遅いな。何か、ね、変な音しなかった？いや。気のせいだったのかな？どうしたのかしら？何かあったのかな？電話で話し込んでるとか？かけてみる？下にいる。え？崖からここから落ちたんだ。もう遠い。あまりにも遠い。どうしたんだよ、怖い顔して。ヒロ。うん。私分かったような気がする。何が？事実。真実が。真実？多分私はそこにいたんだと思うの。そのクリーニング屋さんの2階に。アキが？どうして？預けられていたから。私たち子供の頃一緒に住んでいないのよ。私は高橋みゆきなのよ。何がおかしい？何を笑ってるんだよ。, 笑うなよ。笑うことじゃないだろ。だってあんなに悩んで苦しんで腹の探り合いまでして。笑うなって言ってるだろ。何怒ってるの？何って？なんであなたが怒るの？あなたはいつも安全地帯にいて事実を見ようともしない。私の顔色をうかがってビクビクどこかに逃げ出すだけ。私たちがいとこだったってこともあなたには一生探り当てることなんかできなかったでしょ。いい？怒っていいのは私だけよ。あなたじゃない。黙れ！